はい、こんにちは。ニュージーランド在住のセイです。2日ほど前の話になるんですが、オークランドにはすごく強力な暴風が吹き荒れまして、一部の地域では停電となっています。私が住んでるエリアもご多分に漏れず、もうここ丸2日間電気が来ていない状態になってるんですね。幸い会社の方は何も被害がないし、途中の道路もどこも閉鎖されていないので、会社の方には出勤しているんですが、家に帰ってからはもうずっとこのキャンプ用のヘッドライトですね、これをつけた状態で生活しています。そしてニュージーランドは田舎の方に行くと水道管が通っていないんですね。なので各家庭はでっかいタンクを置いて、そしてそこに雨水を溜めて、そこからフィルターを通してろ過した水を飲むようにしてるんですね。私が住んでる家もそういうシステムで、そのタンクからポンプで各部屋、各トイレ、そういったところに水が供給されるようになっているんですが、電気が止まった影響でそのポンプも動いていないんですね。まあ幸い私が通っているジムにはシャワーもサウナもあるので、仕事帰りにシャワーを浴びて帰ってますし、トイレの水も会社ででっかいキャンプ用のタンクに水を溜めさせてもらって、それをトイレのタンクに注ぎ込んで使ってるので、そちらも問題ないんですが、いい加減洗濯物が溜まってきたんですね。こればかりは水があるだけでもどうにもならないし、逆に電気があるだけでもどうにもならないものですね。ということで今回はニュージーランドのコインランドリーを実際に使ってみたという動画です。ではどうぞご覧ください。はい、というわけでコインランドリーにやってきました。こちらは私の家から一番近いところにあるやつで、なんと営業時間は24時間となっています。